pendulum こ swing. うして Oh, love. ずーっとやってます。ですからここにいる卒業生も私の名前のついた卒業証書で卒業してますで学校っていう Concert hall, climbing the wall when the phone doesn't ring. Oh, love's a lovely thing. よろしくお願いします。僕はそのお二方は中学から進学なんですけど、中学は地元の音楽科というところにいます。社会基盤学科って何をしているところかっていうと、例えば大きな構造物、橋であったりとかダムであったりとかを作るときには、そういったものは公共の国のものなので、国の制度を Begins to drop. There's no way to stop the heart. 親として本当にどんな風に関わっていったらいいのかなっていうのをいつも考えてるんですけ